米だけの酒？米 100%。このお値段で米だけってすごくありませんこと。しかも名水百選宮水仕込みですって。もうこれは買うしかございません。でもうちの主人にお値段はシークレットでございます。米だけの酒か。味も値段も飲み頃です。米だけのうまさだな。沢の鶴米だけの酒。沢の鶴